はい、ひだまりファームです。今日はね、ひだまりファームのに1本しかないんですけど、カボスを収穫してきました。見てください。ちょっとね、農薬もあんま使ってないんで外観がいまいちなものが多いですし、どちらかというとゴルフボールよりちょっと大きいか小さいか、大きいの小さいかぐらいですかね、サイズ的に。じゃあちょっとどんな感じか中切ってみようかなと思います。どうですか、香り。あ、いいですね。あ、すごい。いいですね。今匂った。今匂った、うん。いいですね。これぜひ。美味しそう。サンマとかにかけて。そうですね。まあ、カボスを使うかどうかなんですけど、まあ、いろんな使い方ができると思うので、ぜひお試しください。